田舎のヒロインズ理事の宮崎悦子と申します。今日は、熊本県八代市の、いぐさ農家の村上農園さんと一緒にいぐさのいろんなお話とか畳表の話とかそういうお話を聞きたいと思っています。で今日は14回目の田舎のヒロインズオンラインファームツアーということで、このツアーは一本の木財団さんのサポートを得て配信しています。で村上農園の今日一緒にというかお話をお伺いする村上博代さんです。じゃあちょっとカメラのあれを変えようかな。どうぞ自己紹介などお願いします。お願いします。はい。村上博代と申します。いぐさ農家に嫁いで今日で10年になります。おめでとうございます。今日が結婚10周年記念日になります。そんな日に選んでいただいてありがとうございます。まずじゃあ簡単に家族構成からいきたいと思います。我が家は、私たちから見てじいちゃんばあちゃんで父母で私たち夫婦とあと子供が4人いますので10人家族です。完全同居をしております。素晴らしい。今時珍しいということなんですけども、母が主に家事育児のサポートをしてくれるので、もう私はその仕事に専念できるという環境を作ってもらってます。でいきさつもぜひ私の個人的な話なんですけれども、私は農家に嫁ぐなんてまずありえないと思っていました。っていうのが、農家というそのイメージが同居で、農家の仕事はきつい、汚れるで汚いっていうイメージしかなくって、まず農家の人とは絶対付き合わないと独身の時から決めていました。でもそんな時に、趣味のスノーボードを通じて知り合ったうちの旦那さんなんですけれども、その人の純粋さというか心が綺麗だなという面に惹かれまして、でそれでお付き合いをすることになって現在に至ります。簡単な自己紹介です。はい、でいぐさなんですけれども、今現在はちょっと苗を作っている状態です。ちょっと分かりますかね。今水田になってるんですけど、水田に苗を、これは8月の1日ぐらいに植え付けたもので、この苗を、今度は11月の半ば頃からいぐさの植え付けが始まりますので、その頃までこの水田で育てます。で今小さいんですけれども、結構その頃に植え付けの時期になると、株の大きさがこのぐらいまで成長するし、長さも長くてこのぐらいですかね。だいたい50センチ、長くて50センチぐらいまでには成長してくれるので、その株を小さく分けながら田んぼに植え付けていくという流れになります。はい、そんな感じです。はい。じゃあ次は、今日はいぐさ農家さんの仕事は結構すごい煩雑で、多分説明してたら30分じゃ全然足りないので、今日はそのいぐさを追ってるところっていうのを追って、その畳表っていうところにするところをぜひ私が見てもらいたいなって個人的に思ったので、次は家の倉庫に移動しながらひろよさんにですね、いろいろこの地域のこととかそんなことも説明していただければなと思っています。じゃあこれバトンタッチするのでいいですか。
はい、風景を見せながらいろいろお話しいただければ。我が家の田んぼは、向こうの方に堤防が見えると思いますけれども、八代海に面している場所になります。天気がいい日は天草、皆さん天草ご存知ですかね。で、天草の島並みとかも見えたり、でも運がいい時は長崎県の雲仙普賢岳も見えたりすることがあります。じゃあちょっと移動します。で、この辺りの土地はですね、ちょっと見ていただけるとわかるかな。田んぼ一枚一枚が綺麗に区画整備されてまして、でだいたい田んぼ1枚あたり3単、0.3 ヘクタールになります。でこの地域が、こっちは海だこっちから映そうかな。じゃあそっちから。よいしょ。逆光になるかな、大丈夫かな。で、この辺りも近所、皆さんほとんどいぐさ農家だったんですけれども、今近所では4軒しかないです。うち含めてですね。で、北新地という地域なんですけれども、私が住んでいるところが、そこでは、今10軒あるかなという感じで、八代全体でいうと今、何軒だっけ、350軒、八代で熊本県で350軒ぐらいですかね。でも日本の、生産第1位と言われてます。で、全盛期の時は6000件ほどあったそうなんですけれども、もうなぜここまで衰退したかというと、今の家の事情ですね。もう和室がもう結構少なくなってきてるので、もう畳が必要とされない。で、畳替えという面倒な手間などもありますし、ちょっと若い人に好まれなくなってきているのかなというのと、あと高齢化ですね。もういぐさ農家の跡取りがいなくなってきているということです。で、なぜかというと、もう仕事内容が結構ハードなんですけど、もう忙しい時期っていうのは限られてるんですけど、その間のもう力仕事なんかがもう高齢者じゃとてもじゃないけど、もう体に応えちゃうので、もうそれでもうやめられるところが多くなってきています。でもうちの主人はそんな父と母の姿を見て、我が家に着きました。で、そんな父と母の姿を見て、もう絶やしてはいけないと、畳表をいぐさを絶やしてはいけないという思いで後を継いだそうです。よし、じゃあ到着。降ります。これが我が家になります。こっちの大きい倉庫とこっちの小屋ですね。小屋が2つと家ですそう、この辺ではよく言われるんですけど、もうぜひ機会があれば家の中とかもご案内したいぐらい、いぐさ御殿っていうのがすごいね、たくさん建ってて、築何年ぐらいっておっしゃってましたっけ、お家は。70年。でもそれでも70年ぐらいなんだ。
全部和室なんですよね、お家はね。もう全部リビング以外全部畳の部屋です。まあ、畳農家しかできないかなという家の作りです。そう、じゃあまず、そう干拓地ですよねっていうことが。はい、干拓地です。で100、はい、100年後、もう100年ぐらい前かな、埋め立てられたの。多分100年ぐらい前にここもともと海だったんですけど、それを埋め立てて、でいろんな場所から移住してこられた、まあ、方たちが頑張って開拓してきた土地になります。はい、じゃあ今現在の仕事の内容といいますと、こちら分かりますかね。主人です。主人です。お願いします。一回止めた方がいいかな。一回止める。ちょっと機械の音がうるさくて声通ります？はい、これでこれの方がごめんなさい、止めさせてしまったけど、畳表の匂いしてますかっていう質問が来てます。はい、してます。でも私たちからするとこの時点では畳の匂いではないんですよ。そっか、なるほど。新築よく言われる新築に入った時にわあいい匂い、畳のいい匂いっていう匂いではないです、この時点では。なぜかというと、このいぐさは刈り取った後に泥染めをしてで乾燥させるんですけど、どちらかといったらその泥染めの匂いになります。で畳を家に敷き込んで拭き上げてからやっと畳の匂いがするというふうにその畳屋さんがおっしゃってました。なるほど。じゃあ食器の紹介とかをしてもらおうかな。機械のじゃあまず説明ですね。多分初めて見られる方が多いと思うんですけど、畳表はこういう機械で作られてます。さんを持って喋った方がいいかもしれない。どうだろう、私が持っとくかな。はい、仕組みとしては両サイドにいぐさ入れてあります。この両サイドのいぐさを2本ずつ左右から飛ばします。まず右から2本、左から2本で、この糸が縦糸っていうんですけど、この糸がこう前後にクロスするんですね。でそのクロス1本ずつクロスして編んでいくような感じ、イメージ湧きますかね。実際ちょっと動かしてみましょうか。はい、お願いします。もっと近くの方がいいのかな。で4本ですね。4本入ったらこの金具の部分で押さえ込みます。4本なので1本が、1ミリから2ミリあるかなっていうぐらいなので、これ畳表1枚出来上がるのにだいたい1時間ぐらいかかります。止まっちゃったとてつもない作業なんですけど、野菜とかと違ってですね、うちで生殖している表がですね、なので
生活は大丈夫です。大事なことですね。はい。はい。畳農家さんは昨日私もちょっといろんな話をお伺いしたんですけど、家族経営が多いっていうお話だったんですけど、はい、それはなんでなのかっていうのを教えていただければなと思って。畳っていうと、いぐさなんですけど、結構、マニアックといえばマニアックで、覚える作業内容が多くて、従業員を入れたとして、教えるまでに結構な時間がかかります。で表も折るのにもきれいに折らないとその商品にはならないので、その辺の見極める力とかそういうのもちょっとついて教えたりとかしないといけないんで、その従業員を入れるとしたら、長く続けてもらえる人をその入れないとちょっとできないので、その従業員、主人は将来的には従業員を入れるというふうには言ってるんですけど、この畳の製色に関してはもうこればっかりの仕事になるので、これだけ覚えてもらえればできないことはないです。でもこの製色をしながら田んぼに出たりとかそういうこともちょっとしないといけないので、やることがですね多くなってきます。わかりました。じゃあ次はこれを折ったその畳表っていうのをぜひ見せていただければなと思ったんですが。あ、そうだね。で、これが折って出てきた畳表になります。で、今からちょっと切り離します。初めて見る私も。すごい25人の人が見てる。こうやって切るんだ。普通に私も初めて切る。普通に包丁で普通に切るんですね。質問が来ています。はい、西川徹さんから、畳表のいい悪いはどういうところで見極めるんですかということですが、ぜひ奥さん。畳表のいい悪い。そうですね。一般の人からすると全然わからない、これマニアックな話になってきますけど、そうですね。ちょっと四角見れるかな。四角ちょっとわかりますかね。これなんか白い部分があったりするんですけど、これが中の方までパーッと入ってたりだとか、この厚さですね、目詰まりって言うんですけど、今ギュッとさっき鐘の出てるやつでギュッと押さえ込んでたんですけど、それがちょっと重さを軽くするとこの一本一本が際立って見えるんですね。でそうなるとちょっとランクが下がる、重量が軽い畳表になります。マニアックですね。マニアックですね。なんかお二人で夫婦でその畳アドバイザーの資格もちょっと持ってるっていうことだった。アンバサダーでごめんなさい。畳アンバサダーですね。の資格を取られてるっていうことで、畳っていうのがどういう、どういう、なんかもちろんやっぱり日本人だったらね、みんなすごい寝転んだら気持ちいいとかそういうのあると思うんですけど、なんか畳アドバイザー的ななんかそういう畳のいいところとかそういうのもぜひ教えていただけたらなと思うんですが。畳3年前に受講しまして、で問屋さんの池彦さん主体の主催の、畳アンバサダーの講習を受けまして、でそれで習得した知識なんですけれども、
畳をもうただ単にみんなに広めたいという思いの方たちが集まったその講習会です。で、今その若い世代の方に畳が好まれないということで、ターゲット層をどういうターゲットにするのか、年齢層をですね、どういう年齢層の方をターゲットにするのかということで、私たちが講習したのはその子育てに関してとても身近な、なんですかね、子育て、するにおいてとてもいいということで、畳、いぐさのその性質だったりとか、その子育てにおいてのその効果というかですね、成長をサポートする役割を果たしてくれます。どういうふうにするかというと、畳というのはですね、このいぐさ一本一本の中にですね、綿がずっと入ってるんですね。もうふわふわ、一本一本がふわふわしてます。でそれを折り合わせることによってクッション性が出てくるので、もし赤ちゃんとか捕まり立ちをしたりとか座ってたりとかした時にちょっと後ろに転んでしまったとか、そういう場合に畳だったらそのクッション性があるのである程度衝撃を吸収してくれるので、怪我防止につながったりとか、あとこの赤ちゃんの頃からいきますと、そのゴロゴロと寝返りをする時期にこの畳の引っかかりですかね、そういうのをうまく利用してグリップを掴んで、それでうまく寝返りができるようになったりとかで、捕まり立ちをするときにこの畳の一目一目山の状態なんですけど、それが赤ちゃんの足の形にうまく指と指の間にフィットして、でも足で踏ん張る力を強くしたりとか、そういうことでちょっと子どもの成長に役立つ道具になります。あとこのヒロインズのファームツアーのテーマが農業をなくして持続可能な社会なしというテーマでお送りしてるんですけど、畳アンバサダーのひろよさんから見た持続可能な社会と畳でなんかについて一言いただければというコメントが来てて、はい。そうですね。畳。なんか昨日私が聞いたお話の中ですごい中も畳はあれなんですよね。畳というそのものについて、天然の素材、今そのウレタンの畳の床っていうんですけど、そのウレタン素材とかも今出てるんですけれども、一般的は今ウレタンになってるそうですね。なんか悲しかな。もう昔はその藁床というのがメインだったんですけど、それも天然のもの、自然由来のもので、それから一歩進んで裏が木の皮を貼り合わせてなんか作ったその床というのもあって、で今我が家のその御座を畳表を装飾するところに敷いている表なんですけど、その裏も木の皮のものを使ってまして、でそのあちらの畳表がちょっと古くなってきたので、ちょっとポイと外に出してたんですね。でそしたらもう年数が経ったらそのへりの部分だけしか残ってなくて、あとは全部土に変えてたんですよ。なのでちょっと環境に、優しい素材なのかなと、どこまで自然に返せるっていう、そういうところも結構ちょっとこれからの環境にもいいかなと思ってます。はい。そう、私は昨日なんかその話が結構すごい印象的だったのと、あと私はなんか私も何回かファームツアーとか知っているので、そう知っていただいている方もいるかと思うんですけど、私も海外育ちでそれで
すごい畳とかがとても好きで、私はもともと山が好きで熊本に移住したらすごい平野部に嫁いでしまって、周りに山がない環境の中でいぐさが鳴ってるのを見て、すごいそれは美しい景観なので、ぜひ残していきたいなっていう思いがあって、コロナが落ち着いたらですね、ぜひ皆さんにその景観も見てほしいんですけど、あとは昨日いろいろそのご夫婦にひろよさんとあと旦那さんともお話ししてて、畳ってやっぱり多分皆さんも経験あると思うんですけど、ゴロンってしたらすごい涼しいじゃないですか。なんでやっぱりさっき昨日聞いた中ですごい個人的に印象的だったのが、こう綿が入ってるのでやっぱり吸湿ですよね、はい、そうそうそう、除湿の効果があるんですよね。赤ちゃんはとても汗かきなので、で赤ちゃんの汗も吸ってくれる。でこれは敷ご座ってあるんですけども、畳表にしなくてもその猫座とかそういうのがあるんですけど、その上に赤ちゃん転がしといて、でそれで汗をかいたらもうそれは干すだけで、もう天日干しするだけでもう、そうなんだ、はい、また再度使える。で防臭効果で防音効果で何年効果といって、何年っていうのは燃えるのを遅らせる。へえ、知らなかった。燃えにくい、その表にした部分はですね、その燃えにくいなので、蚊取り線香を、火をつけた蚊取り線香をこの上に置いて実験されたんですよね。そしたらもう蚊取り線香型にこう黒く焦げただけで、その燃え広がったりはもうしないという。すごい。でも何よりその消臭効果に優れている。なるほど。ということですね。そうなんで個人的にすごい小さなことかもしれないんですけど、やっぱり畳の部屋とかそういうのがあればクーラーとか、まあ、もちろんやっぱりクーラー使わないっていうのは今もうこの温暖化の中ですごい難しいと思うんですけど、なんかね、少しでも温度上げても畳の部屋があれば多分涼しいから、そういうのもなんかすごい小さなことだけど地球温暖化とかをなんか減らせる一歩とかに、すごい小さな一歩だけどそういうことにもつながるのかなっていうので、もう結構私昨日すごい忙しいのに 2,3 時間ぐらい滞在していろいろいぐさの魅力をすごいたくさん昨日は教えていただきました。でなんかいろんなコメントがたくさん来てて、最初の方に苗のところがすごい粘土質っぽいっていうお話がはい、あったんですけど、はい。植え付けてすぐがですね、水を張っとくんですよ、ずっと。なぜかというと、除草効果、草を生えなくするために、まず水を張っときます。で、ちょっと最近ずっと雨だったので、もう水を入れ替えても、乾かないので、もうずっと水入れっぱなしだったんですよね。で、ちょっと最近天気が回復してきて、でやっともう水が落ちてくれるかなという時期になったので、まだ水を落としてすぐだったので、ちょっとベタベタしたような感じの雰囲気になります。でこれから土を乾かしていくので、それからちょっと土は固まってきます。わかりました、ありがとうございます。あと稲葉敦子さんから大雨続きましたね。保存とか大変なことはありましたかっていうことが、はい、大雨が続く間は畳表はもう基本的には折らないです。もういぐさは湿気を嫌うのでもう食器を回すということはしないんですけれども、もう折った畳表は保管庫というのがありまして、こっちですね。でこっちの保管庫にいぐさがすごいいい匂いする、ここ匂いしますね。いぐさが年間通して快適に過ごせるように、もう冬でも、はい、エアコン、冬はエアコンはつけないかな、もう乾燥をさせている状態、もう湿気をもう取り除いた状態でもうここに保存しておきます。でそうするともう色変わりも防げるので、もうエアコンは必須アイテムです。はい、あとうちの旦那さんから農家に嫁ぐのが嫌だったひろよさん、今農家に嫁いでよかったところってありますか？ないなら大丈夫です。
大好きな旦那さんとずっと一緒に仕事をできるところです。素晴らしい。結婚10年目に欲しいものは何ですか？衣類乾燥機カンタくんです。はい。そう、お子さんも4人いらっしゃって、4世代暮らしで同居なんて考えられなかったっていう話だったんですが、どうですか、実際してみて、そこは。やってみないと何もわからないので、とりあえずやってみようっていうところからも私はもう何事も始めていってます。もうできないならその時に考えればいいし、もうとりあえずしてみないとなっていう気持ちで、もう本当軽い気持ちで結婚しました。でも楽しそうですね。そうですね。もう旦那さんがいつも飽きさせずに笑わせてくれるので、はい、幸せです。いや、もうそれがそれはすごい素敵な考え方ですね。本当ですね。衣類乾燥機必要だわっていうコメントも来てます。やっぱりいいですよね。10人いますもんね、はい、家族も。もう洗濯機も1日3回は回します。農家あるあるだと思います。はい。はい、さて、あっという間に30分。早いですね。早いですね。そう、なんか、昨日私もお話をいろいろ聞いて、本当に、伝えきれないぐらい、たくさんの機械もあるし、倉庫もいろんなね、泥染めとか釜揚げとか、たくさんの作業があって、で、本当は収穫の時期とかに、すごいいぐさがもう一番綺麗になってるところとかをもう配信したいなと思ってたんですけど、やっぱ本当にその時期のいぐさ農家さんっていうのは忙しくてですね、なかなかそんな30分がすごい貴重な多分その時は時間だと思うので取れなかったんですけど、私のすごい熱望で今回そのいぐさ農家さんのいろんなところっていうのをお伝えできたことが、はい、すごい良かったなと思います。で、さっきも言ったんですけど、本当に友之くんいぐさがなってる写真とか持ってたりするのかな今。花じゃなくていぐさ収穫の、まあFacebook のページとかでも載せてるんですけど、すごい美しくって、コロナが落ち着いたら、そうだ、そうそう、ぜひ皆さんに遊びに来ていただきたいなと思ってるんですけど、はい、こんな感じですね。これをね、すごいまっすぐ立てるのが難しいんですよね。はい。ね、もう倒れないように網張りという作業もあるんですけど、そこはちょっとマニアックな内容になってきますので割愛します。はい。で、そうですね。なんか、そんな伸びても大丈夫ですよっていうコメントがいろいろ来てるんですけど、なんか農家期とかも知りたいので、年間のなんかどういうスケジュールでやってるかとかいうのももし教えていただければ、ぜひ。今が8月ですけれども、8月はそうですね、主に刈り取ったいぐさを長さごとにちょっと抜いて、我が家では選別って言ってるんですけれども、その5段階の長さに抜きます。一番上が、抜くっていうのは分けるっていうことです。分けるですね、長さごとに分ける。で一番上が、4尺5寸って言って昔いぐさ農家って結構昔の単位使うんですよね。はい、田んぼとかも何丁何単とかもう何ヘクタールとかいう話ではなくってで、4尺5寸って言ってもちょっと分かんないと思うんですけど、5段階にそれから分けていきます。でそれと並行しながら畳表を折ってで11月の半ばから、約1ヶ月間いぐさの植え付け田んぼの方に植え付けます。で我が家はその面積として、2丁7単、2.7ヘクタール栽培してます。で多い時で3ヘクタール作ることもあるんですけれども、主体としてはもう2.7ヘクタールをもうコンスタントに毎年作っていっている状態です。でその植え付けが終わったら年末になるまでもう畳の生殖をもう思いっきりもうござを打てるだけ打ちます。でお正月休みで1月から3月までの間も特に何もすることがないので何もすることない時はもうござ打ちがもうメインになります。
で、選別ももちろん並行でですね。で、そして我が家はそのじゃがいもも並行して作ってるんですけど、面積的にはじゃがいもは5ターンぐらいでもう少ししか作ってないんですけど、じゃがいもの芽を出したりとか、そういう消毒はもうそんなに手間はかからないんですけど、間にちょこちょこするような感じで、4月後半ぐらいになってくると、もういよいよ田んぼのいぐさの管理というか、網を張る作業がちょっと忙しくなってくるので、もうその間はござ打ちはもうストップします完全に。でその間にもう5月の頭ぐらいになるとじゃがいもの収穫も入ってくるので、田んぼの管理とじゃがいものその掘り取りを並行してやっていきます。でもその後は田んぼの網張り作業が終わったらござを打ちながらあとはいぐさの長さに応じて張った網を上げていくんですね。いぐさが倒れないように。それをしながらござを打って、で6月の、うちはだいたい20日ぐらいから刈り取りを、いぐさの刈り取りを始めます。なので植え付けてから、だいたい半年ぐらいですね。で収穫になります。いぐさ農家さんのその平均的な栽培面積はそれぐらい？いや、うちはですね、八代の中で5本の指に入るぐらいなんですけど、大体一般的な面積はもう1丁5ターンぐらい1丁2ターン ?1 丁2ターンぐらいだそうです。我が家の半分ぐらいですかね。そのぐらい。その刈り取りも結構重労働ですし、その後の選別作業だったりとか、それ並行してござ打ったりとか、やっぱりちょっと人数がいないとこなせない仕事なので、後取りがいないと面積は作れないと思います。なるほど。外部に委託できるその業者さんもいらっしゃるんですけど、我が家は我が家でちょっとその面積をこなせるので、我が家はもう父母主人と私4人で主に頑張ってます。はい。その面積で生計が立つんですねって。はい。主人がやりくり頑張ってます。それプラスのそのじゃがいもと、あと水筒ですね。お米が、7丁ぐらい植えてるので、その分の収入もありますので、どうにかこうにか。いぐさ農家さんはその一般的にいぐさ以外に稲作とかじゃがいもとかされてる方が多いんですか？そうですね。基本的にはもう表は水筒で裏でいぐさがもう基本です。なるほど、わかりました。ありがとうございます。あとぜひ旦那さんのTikTok もの宣伝もっていうことだったんで、はい、イグサックで検索してもらったら、はい、出てきて、なんか旦那さんは旦那さんでね、イグサってやっぱり多分今日話していただいてもすごい結構マニアックな作物だと思うので、ね、そういうのを広める活動の一個として頑張っておられるので、ぜひイグサックの方も検索してください。そう水筒の方が面積がずっと大きいんですねって。はい、2軒分田んぼを抱えてますので、水筒の場合。なぜかというと、父の妹の家の田んぼ、父の妹は三軒隣に嫁いでいったので、近所って言えば近所なので、そこの分の家のお米も植えます。で、ござ打ちとかも手伝っていただいてるんでしたっけ、ね。もうそうです。うちは外部委託できる状況にあるので、おじさんおばさんだったり、
そこも高齢化ですね。もう65ぐらいにもうなられてるので、もう自分たちでも栽培するのはきついって言って、もういぐさの生産をもうやめられたので、でも今までいぐさを扱ってきたノウハウはもうすごいキャリアがあるので、そこに我が家のいぐさを持って行って、で代わりに生殖をしてもらってます。なんか私もその話を昨日聞いて、なんかすごい、ね、やっぱり、地域のそういう人の中で仕事が回ってたりとかするっていうのはすごいなんかいいことだなと思って、あと、そうですね、昨日の話の中で私が印象的だったのは、結構廃棄っていうのも出てくると思うんですけど、そういうのも全然飼料というか肥料的な使い方ができるんですか、いぐさは。はい、もういぐさはもう刈り取った後にその田んぼに残ったいぐさはもう次の田植えもうの時にもう田んぼの中に全部もうすき込んでしまいます。もう窒素分解が早いのでいぐさはもう割とその土に帰るスピードが速いので窒素成分が多いのかな。なのでもう割といい土壌に変わるというふうに何軒かからも声いただいてまして、でそういうなんかいぐさの切れ端だったりとかフレコンに詰めてあの譲ってあげたりとかそういうこともしたりしてます。でも我が家ではその切れ端は家庭菜園のあの、まあ、父の趣味のブドウがあるんですけどその下にもういぐさの切れ端をバーッと敷いてしまってで草が生えなくするでスイカとかも植えてるところにバーッと敷いてでスイカのクッションにしたりとかそういう活用法もあります。なんで結構すごいなんかその中で循環で、ね、できるからそういう意味でもすごいいい作物だなと、はい、昨日勉強させていただきました、たくさん。はい。そんな感じで、はい、たくさん今日結構本当にたくさん多分一番多い時30人ぐらいの方に見ていただいて、はい、ひろゆさん多分こういうの初めてだったと思うんですけど、はい、すごいでもすごい私も隣にいてすごい楽しかったです。何度も何度もあれなんですけど、着いたらぜひですね、皆さん、このさっき高木飛鳥ちゃんってそう万歳以前は日本中にあったであろういぐさのある風景、ゴザの匂い、未だに味わえる八代はある意味とても豊かですよねっていうコメントが来てて、私も本当にそれはそうだと思います。で、そういぐさっていう言葉を知らないような全然の見た時もこれ何かわからないみたいな感じだったんですけど、ただただ本当に美しいので、ぜひ皆さんコロナ今ね結構なんか蔓延してますけど、落ち着いたら八代平野に遊びに来てください。